さあおはようございます。アムステルダムに着きました。人生初のアムステルダム、いろいろ発見していきたいと思います。早速発見したのはこの自転車専用道路。まあ自転車専用道路があることはまあ特別ではないと思うんですが、この両車線、右側通行の両車線、こっち行きとこっち行きがさらに反対側にもあるっていうのは僕は新しい発見ですね。そこに早速ヨハン・クライフ寄付団によって作られたサッカー場を見つけました。14のルールというのが書いてます。公園の道の途中に自転車マシンが、こんなのやる人いるんでしょうか。そしてこのゴールの作りも新しくないですか。さらにサイドに2つずつミニゴールがついているので4対4のフニーニョができるようになっています。これは僕初めて見ました。アムステルダムの自転車を見ているとですね、日本のママチャリ、いわゆるヤンキー用語でいうカマキリみたいな自転車が多いですね。気温、今8月の18日で昼の11時ぐらいなんですけど、もう全く暑くもないし寒くもないし、半袖半ズボンでもうちょうど気持ちいい、涼しい、快適な気温ですね。さあもう市内なんですが、自転車の数すごいです。さあこの道を道路を渡るとまさしく、アムステルダムの中心地に入っていきます。カジノ、こんにちは。
アムステルダムにいるんですが、僕がバーゼルで見た千と千尋の船はここから出ているようです。ここヤオロズの神が乗ってますね。これがバーゼルのお湯屋まで行くわけです。アムステルダム中央駅、こんな海沿い港にあるのがアムステルダム中央駅です。アムステルダムは大きな港町。この自転車の数、自転車大国アムステルダム、アムステルダム中央駅。